サンメッセ日南オープン15周年式典並びに地球感謝の鐘リニアルのお披露目の席にお越しいただきまして誠にありがとうございます。21世紀出発の日を お客様方と一緒に灯しました。でその日をですね、私ども改めてこの15周年機会にあそこに横に置いておりましたけど正面に持ってきて、で灯すことによって震災に対する犠牲者のご冥福、それから地球に対する思いを改めて考え直していただく、それからもう核はもう勘弁してほしい、そういうような思いをこの日に込めて、ここに祀らせてもらおうとこう思っております。千葉県市原市の北原様、6歳と書いてあります、はい、今ちょっと70名の方とお祝いしてまして、その中で今選ばれましたのでおめでとうございます。21世紀向けの公演ということでね、出発したんですけれども、今やっとここの地球感謝の鐘のね、ありがたさが改めて私どももう認識しましたしね、今日来てくださったお客様方も感じてくださったんじゃないだろうかと思っております。本当に改めて地球に対する思いをね、皆様方が考えてくださればありがたいなとこう思ってます。Thank you.